えのきジョージのぐるぐる版パワースポット巡り、埼玉県富士見市水子貝塚公園の巻。皆さんこんにちは、えのきジョージです、今回はですね、いつもとちょっと違いまして、御朱印巡りではなくパワースポット巡りのご紹介をしたいと思います。今回行ってきたのはですね、埼玉県の富士見市というところにある縄文時代の遺跡が展示されてます水子貝塚公園というところへ行ってまいりました。それではご覧ください、どうぞ。皆さんこんにちは、えのきジョージです。本日はですね、埼玉県の富士見市というところにある水子貝塚公園というところに来ております。いや、ここはですね、縄文時代の遺跡があるというね、珍しい公園なんですね。公園内には竪穴式住居の復元があるんですよ。それでは公園内を散策してみますか。水子貝塚公園、今回はいつもと違うパワースポット巡りのご紹介です。ここは昭和44年国の史跡に指定され、その後遺跡の保存と活用のため整備が行われた。そして平成6年縄文ふれあい広場水子貝塚公園として開園された。公園内に復元された竪穴式住居はとても精巧に作られており、一歩中に入るとそこはまるでタイムスリップしたかのように、その時代の生活ぶりが目の前に現れる。日本でもこういう生活風景はちょっと前まであったんじゃないかな。これが5000年以上前だなんて、なんだか感動しちゃいます。ああ、気持ちいいな。なんで高いとこに上がると気分がいいんでしょうね。水子貝塚展示館、ここではこの地域で発見された人骨や犬の骨、当時の人たちが使っていた土器や石器、出土した貝、獣骨、木の実などが展示されている。この人骨はレプリカだけどリアルですよね。でもこっちのは本物。火山大国の日本は土が酸性なんですよね。だから多くの人骨は溶けてしまっているんですが、かつてこの地は海が近くにあり、この貝塚の貝から出たアルカリ性物質が酸性の土を中和することによって人骨が今でも残っていたんだとか。そういえば埼玉県には火山が大昔からないんですよね。ほら、この地域一帯が周りは海なんです。富士見市立水子貝塚資料館、ここには縄文時代の出土品だけではなく、約3万5000年前の旧石器時代のものから奈良平安時代の出土品までが展示されている。これ全部
富士見市の遺跡だっていうんだから驚きですよね。そういえば、なんで縄文時代っていうか知ってますか？それは縄を使った撚紐で土器の表面に転がして模様を作ったことから縄文時代って呼ばれるようになったんですよ。ってことは、そんな大昔から縄が作られていたってことですよね。それはとても神聖なものなんです。神社のしめ縄、あれも起源は縄文時代にあったんだとか。日本の歴史は本当に奥が深い。少なくとも6000年以上前のその時代に住んでいた人たちは現代の人たちとほとんど姿が変わっていない。人間は一体いつから今の形になったんですかね。そんな遺跡が残るここ水子貝塚公園、まさしくここはパワースポット。いかがだったでしょうか。水子貝塚公園、もう縄文時代が大好きなんですよ、えのき城寺。ここにある遺跡っていうのがだいたい5500年前くらいから6500年前くらいの、縄文時代で言えば前期の真ん中辺ぐらいですよ。真ん中後半あたりですね、その時代の遺跡が出てきているわけですね。縦穴式住居の、再現されてますけれども、そこで生活している雰囲気がとても分かりやすいんですね。料理があったりとか、あと仕込む前のね、食材が置いてあったりですとか、でまたその縄文時代の人たちが着てた服がね、また麻でできたようなこう白い服を着てますけれども、実はですね、それほど原始的じゃなかったというね、もうしましまのこう柄だとか、こうギザギザの柄だとか、色もこういろんな派手な色でね、赤とか原色を使ったような、そういう服を着たり、あとまたアクセサリーですね、イヤリングみたいのを作ったりとか、まあ、ピアス、耳に穴を開けてこんな大きいリングを取り付けたりとかですね、あとはもう、まあ、ネックレス、まあ、ブレスレットみたいな、そういうものを作ったりとかしておしゃれをしてたんですね。なんかこうイメージ的に言うとシャーマンがしてるような、格好だと思うんですけれども、シャーマンはシャーマンでもっとすごいらしいですよね。でも一般的に結構着飾っていたというふうに言われております。もう生活もですね、とても食べてるものが、お肉だったりとか、あと魚介類だったり、まあ、木の実だったり。まあ、こういうのをね、いろいろ調べると、縄文時代素敵だなと思うんですね。で、割と教科書に書いてあったことよりも、もう最近どんどん新しいものが出てきてますからね。そういう、だんだん変わっていった。変わっていったというのは大変ですけれども、この情報が変わってきた。以前の暮らしぶりというのが、とてもファンタジーな、不思議な世界だなっていうふうに思うんですね。どうやって生活してたんだろう。大変でしょうけどね。まあ、榎木城寺、とても、この時代を勉強するのはとても大好きですのでね。また機会があったら、縄文時代の話、遺跡の話ですとかね、したいと思います。まあ、今回は、御朱印のご紹介ではなくて、パワースポットのご紹介になりましたけれどもね、いつも神社を紹介してますけどね、縄文時代から続く、歴史があるような神社っていうのもあるんですね。まあそういうところもバンバンご紹介していきたいと思ってますんでね、これからも楽しみにしていただきたいと思います。それでは、またどこかの神社仏閣、そしてパワースポットでお会いいたしましょう。ルルルル、バーン。最後までご視聴ありがとうございました。
チャンネル登録をお願いいたします。 Twitter、Instagram もやってます。詳しくは説明欄をご覧ください。